もう本当このタイミングじゃなきゃいけなかったです。宇宙なら堀江さんだと思ってって言われて、何するのって言ったら宇宙に行くっていうかある意味良かったっすよね。もうギリギリのタイミングでロシア、うん、半年遅れてたらいけなかったからね。まさに昨年の12月というタイミングですもんね、はい、あと本当数ヶ月遅れてたらっていう。帰ってきてすぐカザフスタンでもいろいろありましたし、はい、でその後ロシアもあったし、うん、もう本当このタイミングじゃなきゃいけなかったです、うん、宇宙旅行自体のこう計画っていうのはどれぐらい前から練られてた？7年前ぐらい。契約ももう7年前に実はしてて、はいはい、突然なんか呼ばれて、宇宙なら堀江さんだと思ってって言われて、何するのって言ったら宇宙に行くって言うからそれもだいぶずっと秘密にしてくださってて、実はその時相談に乗っていただいてたんですよ。なんか宇宙飛行士の山崎直子さん紹介したりとか、はい、ソユーズで行く計画だったんですけど、はい、スペース X とかもやっといた方がいいですよっていう話とか、そしたらスペース X の最大のスポンサーになっちゃってて。そうです、いろいろありました。7年で結構思い通りにいかないというか、はい、計画よりこう延長しちゃったことみたいなのってありました？7年前にはもう 3,4 年後に行くぐらいの感じで話は進んでたのに、結局その2倍かかりました。やっぱり一つはそのロシアのソユーズって年に2回だっけ、4回だっけ、4回ですね。4回しか有人のやつは打ち上がんなくて、しかも1回に3人しか行けないから12人しか行けないんだけど、 ISS の正式な宇宙飛行士をこう回すためには民間人のシートが取れなかったんですよ。っていうのはそのスペースシャトルで宇宙行けなくなっちゃったんで、アメリカはもう長いこと10年以上その代替手段を持ってなくて、それでスペース X がクルードラゴンっていうのをやっと成功させて、それでシートが空いたっていうか、むしろなんかどんどん高くなってますよね、あのシートの値段が。もっと安くなると思われてたら全然高くなっちゃったっていう、はい、今回100億ってことですもん。いやこれね、どこでも言ってないですけど、勝手に書かれてこれでいいやっていう。月のやつはまた別なんですけど、今回の ISS はおそらく100億ぐらいなんじゃないっていう、はい、月のやつはまた別の宇宙船で行くので、はい、ターシップっていうちょっとお化けみたいな宇宙船があって、はい、スペース X の超でっかいロケットがあるんですけど、やばい、あれは着陸するのはまたさらに難しいんですよ、はい、もう全然費用も多分何倍もかかります。自分自身12日間ISS に滞在してましたけど、ピースフルな気持ちでずっといましたし、地球が地上にいる以上にね、綺麗に見えたし、尊く感じるし、で宇宙飛行士の皆さんともそういう話してても、まあ、当然ロシアの方もいる、 NASA の方もいる、いろんな方々がいる中でそういう話にもなるんですよ。だからこういう話を本当に偉い人たちが、飛行士じゃなくてトップの方々が来られてしてもらったらもっといいのになっていうのは純粋に思いましたね。それはなんか価値観の変化としては、地球の人たちの悩みが小さく見えたみたいな変化なんですか？地球自体が結構小さく見えるんですよね。もう1日に16回も地球の周りぐるぐる回るんで、全ての国の上ほとんど通るんですけど、か細く小さく結構見えて、もっと大事にしなきゃなみたいな、でこの星を地上のみんなで守っていかなきゃいけないのにな、何やってんだ俺らってきっと思うと思うんですよね。皮肉なことにすぐ戦争始まっちゃいました。そうなんですよね、本当に悲しいです。